どうもせいちゃんです。サルサ初心者の悩めるポイント解決のコツと練習方法のヒントということでして、女性は最初が一番難しいという話をしたいと思います。で、間違ってね男性編をね見てしまった女性には、すぐに分かると思うんですけど、こちらもね座学でございまして、座学というのはですね別に実践はしません。ただ説明するだけです。そう未経験の女性にはですね説明しておきたいことがあるんですね。それはですね、女性は最初が一番難しい、最初のレッスン初めの一番最初にやることが実は一番難しいということなんですよ。でなぜかというとですね、それはですね本能でやる動きの逆というかですね、それとは違う動きをやらなければいけないからなんですね。でですね、こういうふうなことをね、声を出してね言う先生って多分ほとんどいないと思うんですよ。ただですね、これはですね私だけが言っていて他の人はそう思ってないとか言うとちょっとそうでもないんじゃないかなと思ってまして、他の先生ももしかするとですね女性は最初が一番肝心でそれが難しいなっていうふうに思ってる人もまあいるんじゃないかなと思うんですけれども、そんなことを教えるよりも前にですね、初めてです、私未経験ですって入ってきた人にはもう説明すること山ほどあるんですね。それでですね、もうあっという間に1時間とか1時間半とか経っちゃいまして、ここまでを説明することはねできないんじゃないかなと思うんですよ。だから言う人がいないんじゃないかななんていうふうに思ったりしています。ですのでそれを、今回ねちょっとビデオで、説明できたらいいなと思ってます。でですね、1個目なんですけども、最初に最大の壁が来ると、本能に逆らう動きということですね。奥さんお願いします。で一番最初のね見ていただけ動画を見ていただいた人にはですね分かると思うんですけど、最初にですねじゃあ何も知りませんって言ったら、じゃあこういうふうなのやってみましょうって言ったら最初は一人でこうやってステップ踏むんだと思うんですよね。でもその次にじゃあピアワークやりましょうって言ったらですね、まあまず間違いなくなんですけど、最初にですねワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シックス、セブンというのとですね、ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シックス、セブンというこの2つの技をやると思うんですよ。でほんのちょっとしかこれは単なる説明ビデオなんでほんのちょっとしか説明しませんけれども、これ実はですね女の人は超難しいんですよ。というのはですね、正しいのはこうですけどね、ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シックス、セブンなんですけども、間違ったのはワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シックス、セブンというねこういう感じなんですね。はい。でもう一つねクロスボディっていうのはこれもね絶対最初のレッスンで習うと思うんですけど、正しいのはこうです。ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シックス、セブンなんですけどね。でもねこれねもう何にも教えないでただやってみましょうってやったら絶対こうなる。ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シックス、セブンとね。はい。まず間違いなくこうなると思います。ありがとうございました。ありがとう。はい。っていう感じなんですよ。でですね、これね、正しくできないと、あんまりね、できてる感じがしないんですよね。たとえね、スムーズにこれがね、できたとしても、要するに、間違った動きでね、本能のままにやる動きで、スムーズにできたとしてもですね、なんかギクシャク、なんか自分がすっぽ抜けた動き、なんか男の人についていけない、なんか曲と合わないっていうのがずっと続くんですよ。ですので、これができないとですねできた感っていうのがねないんですね。はっきり言うと踊っててもね楽しくなれないんですよ。ですのでこう何回か練習するとね、練習するたびにこのできたかなっていう実感が一緒に上がってくれればね励みにもなるし進歩した気もするんですよ。ね、1回行っただけでバーンって踊れるように上手くなるっていう風に想像してる人はいないと思うんですけれども、まさかね練習したんだけれどもできた実感はほんのちょっとしかありませんよみたいなね、これをね想定してる人はいないと思うんですよ。でもね実際はこうなの。なぜかというとですね本能に逆らう動きをやらなきゃいけないからなんですね。ですので最初に習った時はですね、いやそうじゃなくてこうですって言うんですけども、ちょっとでも気をつけないようになっちゃうとすぐにバーンってね違うね本能でやりたくなる動きになっていきます。でもう一つなんですね、反復癖にする時間はかかるという話をします。でこれはどういうことかというとですね、要するに本能と違う動きをしなければいけないのでですね結構反復して正しくする
正しいステップをする練習をしなければいけないんですね。でないとですね、全然身につかないんですよ。それでですね、サルサってちょっと踊ってる人でも見れば分かると思うんですけれども、曲は結構速いです。どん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 次に来るんですよ。しかも男の人はですね、次に何をやるか分かんないんですよ、女の人は。それなのにこうファッてやられた時にですね、もう瞬間的にできなきゃいけないんですよ。これはね、正直言ってこう来たらこうするんだなって頭で理解してて、その記憶を呼び出してやられた時にやってるっていうのはね、まず不可能なんです。こうバッてやられたら反射神経的に本能と違う動きをバッてできるようになってないといけない。なのでどうしてもですね、反復練習してそれが体に染みついて癖になって、何にも考えなくても反射的にできるようになって初めてですねそれができるようになるというわけでして、最初はねその反復練習をするだけなんですよね。ですのでできた感がねなかなか出ないんですよ。でもある時に癖になったらトンってできるようになって、それでもう男の人がとっさにやってもそのままできるようになる。そうするとですね、あ、踊ってて楽しいって突然思えるようになったりするんですよね。ですのでここのところまで来るのが結構ね大変ということなんですよ。女の人は最初がちょっと難しいかなと思ってます。でね、すぐにはできるようにはなりません。これはちょっとちゃんと言っとかないといけないなと思うんですけど、でも今言ってるとなんかものすごいいっぱい練習しなきゃいけないのかなって思うかもしれないんですけれども、実はですねそんなでもないです。体ってね割とすぐ癖がつくもんでして、私のところにレッスンに来ていただいたとしたら週に1回1時間ちょいなんですけれども、4回ぐらい来ていただければね大体癖になってくると思うんですね。男の人とっさにバッてやられてもあこれねってできるようになってくるんですよ。はい。ただねちょっとねコンスタントにギュッて短期集中でやらないと、前のビデオでも言いましたけどね、やらないとできるようにはならないんですけれども、そんなもんでですね、そんなにすごい大変なことでも実はありませんっていうのをちょっと言っておきたかったなと思います。サルサってね一番最初のこれだけがねすごく難しくて、女の人はこの後はですね実はね本能のままにやるような動きに近いんですよね。大体ねこの2つ、一番最初に来ちゃうこの2つの技がちゃんとできれば結構ねすぐにね楽しく踊れるようになってくると思いますので、そんな感じでねちょっと1ヶ月ぐらいは頑張って続けてみようかななんていう風にして、毎週行くんだったらやってみようかなと、週に2回とかねそういう感じでねできたらね結構すぐにできるようになっちゃいますのでね、そんな風に思ってください。以上です。どうもー。